系に憧れると逆にキラキラできなくなります。人は自分にとって心地いいことしかできないようになっています。自分の心を無視して、あの人可愛いしキラキラしてていいな、もっとこうした方が人生良くなるんじゃないかな、そんなノリで何かの流れに乗ってみても、どんどんと心と頭が分離して、自分の本音すらわからなくなっていってしまいます。当然、自分の心を無視、イコール自己否定しているので、自分のエネルギーがね、滞り始めて、どんどんうまくいかなくなっていきます。嫌だなと思うことは嫌だと言っていいんです。本当は嫌なのに我慢し続けると鬱になったり、取り戻そうと思っても体が言うことを聞いてくれなくなります。もしやらなきゃいけないことの中に嫌いなことがあったら、嫌いなのに自分はこんなに頑張ってやってるんだな、偉いなってたくさん褒めていたわってあげてください。自分の心の声をきちんと聞いて、自分の声を聞こえないふりはやめて、その声を受け入れることで次なる対処が見えてきます。最高のノウハウは自分が心地いいと思うことを続けることなんです。ぜひ心地いい連鎖で循環ループを作ってくださいね。